エズラの決意のただ聖書のタイトルでメッセージを伝えます。今日の聖書箇所はエズラ記7章1節から10節までです。에스라의 결심이라는 제목, 오직 성경이라는 제목으로 말씀을 전하겠습니다. 오늘 말씀을 보는 에스라 7장 1절부터 10절 말씀입니다. これらの出来事の後、ペルシャの王アルタシャスタの治世にエズラという人がいた。このエズラはセラヤの子、順次遡ってアザルヤの子、ヒルキヤの子、シャルムの子、ソドクの子、アヒトブの子、アマルヤの子、アザリヤの子、メラヨテの子、ゼラヒャの子、ウジの子、ブキの子、アビシュアの子、ピネハスの子、エルアザルの子。このエルアザルは祭司の頭アロンの子である。エズラはバビロンから登ってきたものであるが、イスラエルの神、主が賜ったモーセの立法に通じている学者であった。彼の神、主の御手が彼の上にあったので、王は彼の願いを皆叶えた。アルタシャスタ王の第7年にも、イスラエル人のある者たち、及び祭司、レビ人、歌うたい、門営、宮に仕えるしもべたちのある者たちがエルサレムに登ってきた。エズラは王の第7年の第5の月にエルサレムに着いた。すなわち彼は第1の月の1日にバビロンを出発して第5の月の1日にエルサレムに着いた。彼の神の恵みの御手が確かに彼の上にあった。エズラは主の律法を調べ、これを実行し、イスラエルで掟と定めを教えようとして心を定めていたからである。アルタシャスタ王が祭司であり、이런 일들이 지나가 난 다음이다. 페르시아의 아다사스다 왕이 다스리던 때에 에스라라는 사람이 있었다. 그의 아버지는 스라야이고 할아버지는 아사라이며 그 윗대는 힐기야요. 그 윗대는 살렘이요. 그 윗대는 사독이요. 그 윗대는 아히두비요. 그 윗대는 아마레요. 그 윗대는 아사라요. 그 윗대는 무라요시요. 그 윗대는 스라히야요. 그 윗대는 우시엘이요. 그 윗대는 붓기요. 그 윗대는 아비스와요. 그 윗대는 비느하스요. 그 윗대는 엘라사리요. 그 윗대는 대제사장 아론이다. 바로 그 에스라가 바벨로니아에서 돌아왔다. 그는 주 이스라엘의 하나님이 보살펴 주신 모세 율법에 능통한 학자이다. 주 하나님이 그를 잘 보살피므로 왕은 에스라가 요청하는 것은 무엇이나 다 주었다. 아닥사스다 왕 7년에 일부 이스라엘 사람 자손들과 몇몇 제사자들과 네 사람들과 노래하는 사람들과 성전 문지기들과 성전 만일꾼들이 예루살렘으로 올라올 때에 에스라도 그들과 함께 올라왔다. 그가 예루살렘에 닿은 것은 왕이 다스린 지 7년이 된 해의 다섯째 달이다. 그가 바벨로니아를 떠난 것은 첫째 달 초하루이다. 하나님이 그를 잘 보살펴 주셔서 다섯째 달 초하루에 예루살렘에 닿을 수 있었다. 에스라는 주님의 율법을 깊이 연구하고 지켰으며 또한 이스라엘 사람들에게 율례와 기례를 가르치는 일에 헌신하였다. 아멘. 世界中の皆様愛しています。온 세상 여러분 사랑합니다. 메리 크리스마스. 今日から私たちは宗教改革者たちが一つ一つ唱えたことを見ていきます。それが空です。空とは私たちの言葉で言うと、ただ、韓国語でおじという意味です。空は5つあります。ただ聖書、ただ信仰、ただ恵み、ただキリスト、ただ神に栄光です。今日はただ聖書について見ていきます。韓国語と日本は先に申し上げたように、福音とともに聖書が翻訳入ってきた国々です。自国語で聖書を読めることがどれほど大きな恵みがわかりません。誰かから聞く聖書物語より自分で直接に読むことが神の御声を聞く
最も早い方です。私も小学生の頃、教会で与えられたポケット聖書や、マタイの福音書、ヌカの福音書、ヨハネの福音書、別々の聖書が与えられました。また、教会でこの全部読むの人々のためにと、伝道の多くの人、行うの子供たちに新約聖書を与えました。そのものを読みながら、私は育ちました。その頃、イエス様はよく知らなかったのですが、ポケット聖書に載っていたバルトンの絵を見ながら聖書を読みました。この絵の中で、写真の中で、この人が、バルトンさんです。後ろはバルトンさんが、描かれた絵ですね。その絵はポケットで描かれた簡単なものでしたが、この写真の見たい状況をよく理解できる絵でした。小学生の私でも読んで理解できるものでした。しかし、中世、キリスト教は中国語で聖書を読むことを許しませんでした。ウルガタ訳、ラティン語で訳したのものです。ラティン語の聖書だけが礼拝で使われました。礼拝さえも中国語ではなく、ラティン語だけで行われました。もし今日私がここで英語で礼拝を導いたらどうなるでしょうか。英語が上手な人々は、上手な人が少ないの、韓国と日本の教会の状況を考えてみましょう。皆さんは、Jesus loves you のような簡単な表現はわかるかもしれませんが、ほとんどは理解できないでしょう。その結果、人々の信仰は迷信的になっていきました。教会には絵や聖状がありました。人々に絵を見せながら、イエス様の物語を教えることができるという意図がありました。しかし、人々はその前で手を合わせても、肝心の神を知ろうとはしませんでした。こうした状況に対し、ウィクリフやヌタのような人々は中国語で聖書を読むべきだと唱えました。そして彼らは実際に中国語で聖書を翻訳しました。そのように変えられた人々がいたからこそ、私たちも今日ここで神の御言葉を聞き変えられたことができたのです。当時の迷信的な礼拝がなくなるためには、これは必ず必要なことでした。しかし、地獄で訳した瞬間、その人はカトリックから異端とされ、使用危険にさらされました。今日読んだ聖書箇所は南ユダ王国がバビロンによって滅ぼされた約130年に後の出来事です。紀元前586年にバベロンのネブカデチャネル王は예루살렘の神殿を破壊し、神殿の器具をバベロンへ運び去りました。大使の家系を含む多くのイスラエルの民がバビロンへ報酬として連れて行かれました。
エジラは大祭司アーロンの16代目の子孫であり、もし南ユダが滅んでいなければ、当然神殿で祭司職を担ったはずの人物です。しかし、国は消え、彼は保守共同体の一人となりました。時が過ぎ、バビロン帝国は紀元前539年、メディア・ペルシア帝国によって滅ぼされました。クロス王は報酬の祈願を許し、参道に渡ってイスラエルの民、南ユダの民が帰還しました。エジラは第二次機関の指導者でした。特にエジラは単なる大使ではなく、ペルシャ王アルタサスタの立法顧問として死人を得て言いました。彼が願いを求めることを王はすべて聞き入れました。王は神殿礼拝のために供え物や銀と金、さらには行政の権限までも彼に委ねました。これは単なる政治的配慮ではなく、神が働かれ、違法の王の手を動かされた出来事でした。さらに注目すべき点は、アルタサス王がエステル王妃の言ったペルシャ王家の公平であるということです。エジュラが王妃だったアハシュエロス王の息子がまさにアルタサスタのなのです。つまり神はエステルを通してすでにこの王家に信仰の後を残しておられ、その恵みがエジラの働きを整える背景となったのです。皆さんならこのような状況でユダの地域を戻りたいと思うでしょうか？誰もが羨む名誉と地位を持ちながら、それを捨てていくのは容易ではありません。もちろん、彼はその地域が治める権限を持っていくことができます。しかし、多くの人々にとって、今持っている名誉と地位を捨てるのは簡単ではありません。ですから、エジラの期間は一人の大使の子孫の単なる決断ではありません。それは今日の聖書箇所10節からわかります。皆さんで一緒に読んでみましょう。エジラは주의立法を調べ, 에스라는 주님의 율법을 깊이 연구하고 고레오 직고시 지켰으며 이스라엘에 오기 때또 사다메오 오시에 또 요니 때 또한 이스라엘 자사람들에게 율례와 규례를 가르치는 일에 거꾸로 사다메 때 이따까라데 아루 헌신하였다. 私たちは聖書を持っています。しかし、信徒の中には、この聖書をどう見るかについて、様々な考えがあります。ある人々は、聖書以外にも何かが必要だと考える場合があります。その結果、
3つの大きな反応として現れます。聖書は神の言葉である1番、いや、そうではない2番、2つに分かれます。でも、しかし、神の言葉であるという人の中でも、さらに2つに分かれます。聖書は神の言葉になるとものだと一番いう考え方と、聖書は神の言葉であるという考え方がいます。これが2番です。最後になるものだとであるという考え方の違いは非常に大きいのです。信徒であるなら自分の理性で理解できないの部分が聖書の中に必ずあります。私も同じです。聖書は全部理解できることがもう難しいですね。その時、理性ではなく、それが信じられるように、まず祈らなければなりません。エズラが掴んだのはまさにこの部分でした。彼は聖書は神の言葉である、神の言葉であると信じ、それを人々に教えためです。エズラの決断には、イスラエルの民が神の御心を知り、立ち返ることが目的でした。これは信徒パウロも最後まで掴んでいたものであり、パウロ以後に神に立ち返った人々も信仰の基準として必ず握り続けたものでした。テモデへの手紙第2、3章、16節、17節でパウロはこう語りました。聖書はすべて神の霊感によりもので、教えと戒めと強制のと義と訓練等のために有益です。それは神の人がすべての良い働きのためにふさわしい十分に整えられたものとなるためです。모든 성경은 하나님의 영감으로 된 것으로 교훈과 책망과 바르게 함과 의로 교육하기에 유익합니다. 성경은 하나님의 사람을 유능하게 하고 그에게 온갖 선한 일을 할 수 있게 하는 것입니다. これを旧約聖書の中で、すでに成し遂げた人物がエズラです。実際にエズラはこれらをすべての実行して生きました。それを見るために、私たちはネヘミヤ記8章を見る必要があります。そこには、今日で言えば、今日で言えば、リバイバル、障害や見言葉セミナーが出てきます。その時、民はエジラが見言葉を聞くと、皆立ち上がり、その見言葉を聞きました。今日よりも座る聞くことは、こういうことは反対ですね。そして理解を難しい人々のためにそばで説明を与える者たちがいました。このようにして民は自分たちと先祖がなぜバベロンとペルシアに支配され続けたのかを考えるようになりました。この反応はよく表す言葉が民が立法の言葉を聞いたとき、みんな泣いていった。모두울었다意味だ。歴史的なリバイバルにおいて最も重要だったのは、御言葉であることを忘れてはなりません。
この病の人々は癒されることがありました。でも、先に、見言葉が、見言葉が先です。アメリカで3度起こったリバイバルでも、見言葉によって人々は変えられ、武装されました。韓国に来た最初の宣教師たちは、ムーディ先生の、牧師先生のリバイバルで変えられた人々でした。つまり、神の前で、過去と現在の罪を悔い改めるだけでは終わりませんでした。それによって変えられ、使命を受け、神の働きをすることが続いたのです。今日の韓国教会には、キリスト教放送局が多く、各局には牧師先生たちの説教が溢れています。まだ、インターネットを通して、いつでも説教を聞くことが、メッセージを聞くことができる時代になりました。それにもかかわらず、私たちの人生に何の変化も起きない場合が多いです。皆さん、御言葉に対して、どのように向き合っていますか？私たちは、御言葉を受け取り、時、テサロニケ教会の信徒たちのように受けなければなりません。パウロはそれを感謝しました。テサロニケ第1、2章13節です。あなた方が私たちから聞いた神の言葉を人の言葉としてではなく、우리가 하나님께 끊임없이 감사하는 것은 여러분이 우리에게서 하나님의 말씀을 받을 때에 사람의 말로 받아들이지 아니하고 마고토니 카미노 코토바 토시테 우케 토타 코토 와타샤츠와 타예즈 카미니 감사하시테 임마스. 사람의 말로 받아들이지 아니하고 실제 그대로 하나님의 말씀으로 받아들였기 때문입니다. この御言葉は信じるあなた方の中で働いています。이 하나님의 말씀은 또한 성도 여러분 가운데서 살아 움직이고 있습니다. 아멘. 私がメッセージを準備するときに、最も多くの祈ることの一つがこれです。神様。まず私が語るメッセージに、私自身が先に恵みを受けるようにしてください。この祈りをします。そして礼拝の前には、私はよくパウロの祈りのように祈ります。私が語るのではありません。私はただの道具です。どうか信徒たちが恵みを受けるようにしてください。私が進学の時、説教を教えてくださったの教授は、私たちは皆、メッセージ説教者の皆、神様の御言葉を、箱が生ける水のパイプなのだと教えてくださいました。だから、清い心で悔い改めつつ、常に神の御言葉を流す受領である自分自身を表明なさいと言われました。アメン。ですから、今日の聖書箇所のエジラのように、御言葉を研究し、まず自分が実践しようと努力しています。しかし、人間であるため、そうできない時が多いことを
告白します。そしてそれを自分の中だけに留めてはなりません。神の生ける水が流れ出るようにしなければなりません。今私がこのメッセージを配信しているこの場所は、この礼拝塔がいるの特別な名前を持つ町です。その名はムルマンゴルです。ムルマンゴルです。漢字では水満国と書きます。中国で、電車の案内で、水満国です。水が満ち溢れる民という意味です。霊的に見ると、これはエゼキエル書渡ることのできないの川です。そして、イエス様は、ご自身を信じる者についてこう言われました。私を信じる者は、聖書がおっしゃっている通りに、その人の心の奥底から生ける水の川が流れ出るようになる。나를 믿는 사람은 성경이 말한 바와 같이 그의 배에서 생수가 강물처럼 흘러나올 것이다. だから私たちは御言葉を聞くだけでとどまらず、それを流し出さなければなりません。しかし、エズラがエルサレムに登る道のりは決して平坦ではありませんでした。今日の聖書からしてよれば、第一の月の1日に出発し、第五の月の1日に到着したとあります。現代のように道路が整備された地域を通ってきたのではありません。また、まるで軍隊のような盗賊の集団がいる地域も通られなければなりませんでした。さらに、一つのメディアペルシャ帝国とはいえ、地方ごとに中央政府から離れた権力を振る者たちの地域も通らなければなりませんでした。信仰の人々はバビロンからユダの向かうたびに祈る姿が多く見られました。また、王たちにも特別な助けを求めます。しかし、ここで私たちに慰めとなる御言葉が一つあります。これを神の恵みを見て、하나님의 선한 손에 도우심, 한국어のものがもっと良いです。神様の良い手の助け。この神の恵みに見ては、神の召しと使命を受けた者に必ず与えられます。私たちは学者エズラと説教者エズラ両方の姿を備えた信徒でなければなりません。それが可能となるためには私たちは聖書を愛されなければなりません。これは私の最初に働き教会での出来事です。私はその教会で日曜過去を開拓しました。開拓すると子供たちが集まりました。初めて子供たちは聖書目録の歌を通して聖書にどんな章があるかを知りました。創世記、出エジプト記、民数記、レビ記、いろいろな目録があることです。
ありました。わかりました。すると自然に子供たちは聖書を探して読みたいと思うようになりました。子供たちは聖書を持ちたいと願いました。전도사님, 성경 갖고 싶어요. 最初、教会に相談しましたが、教会に、어教会に、辞書で難しいと言われました。そこで私は自費で聖書を購入し、子供たちに配りました。子供たちが本当に喜びました。私がヨハネの福音書3章16節を読みましょうと言うと、子供たちは探しても読みました。子供たちは聖書に線を引きながら学びました。そのようにして3人から始まった日曜学校は私が辞任する頃には15人になりました。5倍になりました。御言葉をしたい求める皆さん、聖書を通して神をもっと深く知っていきましょう。皆さんの一歩一歩、神の恵みの밑에가 하나님의 선하심의 손의 도심을がありますように、聖書を愛し、神の御言葉を広く伝える祝福された信徒となることを願います。アーメン。私たちの永遠の見てなる主イエス・キリストの恵みと神の愛と聖霊の慰めと交わりがエデン福音教会の生徒と共にありますように。アーメン。